はい、こんにちは。今回はね、ウォータースタートパート2ですね。実際足のつかないところでのウォータースタートの撮影になります。で、まずね、冒頭に、新コーナー考えてまして、 Q&A コーナーっていうのをやっていきたいと思いますので、これは初心者の方に役立つ内容としていきたいので、ウィンドサーフィン、サップ、その他ね、たまにどうでもいいような質問でもいいので、よろしければ今回の動画のコメント欄に書いていただけると助かります。では早速説明していきたいと思います。じゃあね、早速、ウォータースタートの説明やっていきます。こっち側も来て、ウォータースタートを説明するときに、いろいろなね、やり方説明していくんですけれども、共通して、意識していただきたいのが、ウォータースタートをするときには人の力で無理やり持ち上げたりっていうことはほぼないんですね。だから無駄に力がかかってる時っていうのは何かしらやり方が間違ってる。意識してほしいのは、こうあるセールの下側に風を流して風の力でセールを持ち上げてもらうっていうね、これがとても大事になります。じゃあその下側から風を流し風の力で上げてもらうためにはどうするかっていうのをこれから説明していきますね。で、まず第一にね、これは前回のビーチスタートでもお話ししたんですけど、セールを持ち上げるって言った時に、このマストを上げてしまうと、このままねセールを上に上げると、ちょっとここ見えますか、ブームエンド側見てほしいんですけど、そう、もっと近づいてちょっと見てください。はい、マストを上げるとテコの原理でブームエンドっていうのは下がっちゃうんですよね、これね。そうすると海上では水に刺さった状態になるので、風が入ってもこのままベローンってブームエンド刺さったまま、倒れてしまう。じゃあここではどのようにやっていただきたいかっていうと、基本的にはこのマストを吹いている風上側に引き抜いてあげると風が入り始めてくるんですね。この動きをしていただきたいんですね、海上でも。で、こんな感じでマストを風上側にふわっと引き抜いてあげると、こんな感じで上がるんです。ちょっと振られちゃいますけど、こんな感じでセールは浮いていようとしてくれるので、人がね変に引っ張ったりとかしなければ、このようにいいポジションに置いとけば、基本的にはセールは自分でこう浮いていようとしてる。この力を使ってふわっと上げてもらえるように、実際海上ウォータースタートにつなげていきたいなと思います。はい、それではね、1つ目、やり方いろいろあるんですけれども、1つ目はボードとセールを一緒にねコントロールしながら、やっていく。まずここで大事なのは、前回のウォータースタートビーチスタート編と一緒。これね、ボードの向きはクローズに向けてあげる。今日はね北東寄りの風が吹いてるんで、ちょうどこの辺がクローズです。で、こっからこの倒れてる状態の時にやっていただきたいですよね。で、この時に例えばね、仮にごめんなさい、こうやって倒れちゃった場合、ここからこのままスタボーでスタートするのはウォータースタートするんであって、この状態であればセールアップしちゃった方が早いです、正直なところね。はい、ここちょっとね近く見てくださいね。これ今わざとブーム下げてるんですけれども、可能であればボードの上にブームを乗っけてしまいます。こうすると自然とセールから水がこぼれて水抜きがしやすくなります。で、これがね、だから小さな女性の方とかはできるかもしれないですね。で、この状態ができた場合はちょっとここでこうやってしごいてあげると結構水が抜けたりします。で、ここから
どのような動きをするかっていうと、前回でも説明した通り、風上を意識してそちらにマストを引き抜いていくっていう動きが重要になります。実際ね、僕の場合はブームの高さ、先ほどは低くつけたんでボードの上に乗ったんですけど、僕が本来つけてる位置だと、はい、これ乗らないんですよね。どうやってもね、こうやって乗らない場合はどうしてるかっていうと、僕は、セール手でストラップをこうやって持ってあげて、この上にちょっとこうやって乗せてあげます。少し、これも陸だと結構普段やらないけど痛いな。水の中だとねそんなに痛くなったりもしないんですけどね。でここでちょっと、高さが出た分水がこぼれてくるので、少し軽くなってきたら、風上側に向かって頭の上を通過させてマストを移動してきたんですという感じになります、ね。この動き、ここで上に上げるのではなくて風上側にマストを引き抜いていくっていう動きがとても大事になってきます。それではやってみますよ。よっしゃ。まずこの状態でセールの下にボードを入れて、でマスト手はブームの上のマストで、僕の場合は後ろの手はストラップ握りながらブームを乗せてあげます。でこの状態からマストを風上側にグッと引き抜いた。でここをねしっかりキープしてくださいね。この時点でセールが浮いてこない時は弱いのでやめちゃいましょう。よいしょ。じゃあここからもう一度風上に抜いて、でここでキープできたら後ろの手ブーム、前の手ブーム、セールにぶら下がりながら乗っけて、ここから引きつけながら皆さんね、こうやってぶら下がってる状態で今僕まっすぐ立ってるんですけど、足を上げるときはセールに風を入れたらちょっとね寝そべるようにして足をふわっと浮かせて上がる。右手が前もやります。ストラップ持って上のマスト持ってちょっと乗っけて風上キープしたらマストを風上側に引き抜く。この時にちょっとベアしてあげる。前の手、後ろの手、ブームにぶら下がりながら足を乗っけて、今度の最後後ろ足を引きつけながらベアをつける。はい、次はね、こちらの方が僕はねウォータースタートやること多いんですけど、風上側にセールが倒れた場合、ここからね先ほどのポジションに持っていくのってボードをぐるっと一周させてとかやらないといけないので結構時間かかります。でもそれをやらずとも、ボードを今回はあまり気にせずセールを中心に考えながら水抜きをする方法で、ここでは一番大事なことがここのマストの軸を風の吹いてる風軸と直角にしてあげるってこと。要するにここのラインを風上側に向けるってことですね。でこの状態ができればボードはねあまり気にしなくていいんですよ。この時セールのことを考えてもらって、風に対してしっかりマストの軸が合っていたならば、もうブームのねこの辺です。上側を持って、実際はこうやってねちょっと後でねまた水の中でもやりますけど、ここら辺を持っていただいて、やはりここも上げるのではなくて、上に上げるのではなくて、風が吹いてる風上側に引き抜きながら持ち上げてきてあげます。わかりますか？ここで
こういう動きですね。自分の頭の上を通過させるように風上側に持ってきます。はい、こっち側もやっていきます。マスト持ってここでちょっとベアしながらね、さらに風を入れながらベアして、さあ、それでね、もう一つ、これ最後ですね、今日ご紹介するやつ。セールが真っ赤坂に来て、ボードが真っ赤下に来てる状態。これね、海の上で落ちて、何もしないで待ってると、ほとんどがこういう状態になるんですね。セールが沈んで、これがまあ、重り代わりになって、ボードがちょっと浮いてるんで、必ずボードっていうのは真っ赤下で、こう、落ち着く感じになります。でこの場合どうするかっていうと、先ほどのやり方でもいいんですよね。ここを持ってちょっと立ち泳ぎでここの面を風上側に向けてもいいんですが、まあほとんど僕はそれでやるんですけれども、もう一つやり方としてはマストのトップの方から上げてみるね。でここも一番上持ってもいいし、ちょっとやや上側でもいいんですよ。でこれをやる、なぜこれを説明するかっていうと、ここからこうね、同じように風上側に引き抜きながら上げていくんですけど、こちら側から徐々にセールがこう風を受けて上がっていくので、ブーム調が長い人なんかは実はこのトップの方から上げていった方が上げやすかったりする場合もあります。どうしても最初の2つっていうのはこう引き抜いた時にね、ブームが短ければスパッと上がるんですけど、長いとブームエンドが抜けにくかったりするんですが、このトップから上の方から上げていくバージョンでは意外とここからね、こんな感じで上げていくんで、ブーム調が長くても意外と水が抜けてくれたりします。はい、最後3つ目はね、マストトップを上げてここからのウォーターやってみますよ。まあ一番上じゃなくてもちょいこのね、マストの上の横側でもいいですね。ここを少し立ち泳ぎしながらこうやってね、上に上げていく。そうするとここでだんだん水が抜けてきてるの分かりますか？マストを引き寄せて
たらね、ウォータースタートもなんていうんだろうな、とりあえず上げてボードの向きを変えたい時もあると思うので、そのやり方ね、ちょっと流れですね、やり方っていうのは。まずは普通に上げます。ボード乗っけて風上側に引き抜く、ちょっと下に向けるね。で、風弱い時、僕なんか意外とこうやって頭の上に乗っけてね、待ってたりもします。で、ここで反対側向けたい時は、全体的に風下側に足でね、こう立ち泳ぎで回してあげるとくるんと回ります。で、反対側向いたところで、焦らずにエアをしてあげる。はい、じゃあこんな感じでウォータースタートの、説明を終わりたいと思います。いろいろとね方法があるし、使う道具によってもねいろいろ変わってくるんですけど、回数こなして自分なりに上げやすいやり方をマスターしていっていただければと思いますので、皆さん頑張ってください。よろしければチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。ありがとうございます。ウォータースタートをする上で、おすすめ装備というのがあって、このねフローティングベスト、インパクトベストとも言いますけど、これを着ることで、浮力をね得られるんで、ウォータースタートこれから練習する人には、結構いいサポートをしてくれるアイテムになってますので、安全性もあるんでね、これおすすめです。つけてあげてください。